今回は、切れたロープとロープの足し方、つなぎ方、それを説明してみたいと思います。まあ、こういうふうに切れ、これを、ライターで焼いておきますね。これは先ほど切ったロープとロープ、これをこのように、マグロ船では抱き合わせっていうんですけれども、大体これぐらいですね。4センチ、5センチ、3センチから5センチの間、まあ、そのロープの太さによって決めます。なので同じように入れます。これはサスマを入れるときに、前回説明した方法と同じ方法です。真ん中を入れて裏返して、大事なのはここで親指で上に押し上げながらこれを引っ張る。ここでちょっと左手の指はキュッとこうします。右手の指はキュッとこう絞る、雑巾を絞るようにしてやるとここがきれいに仕上がります。で、引っ張るときにはこれを右に回しながら引っ張る。大事ですね。で、同じように入れていきます。まあ、今回は2回でやってみようと思います。で、このように同じように入れていきます。で、この時に大事なのが、これをばらきすぎてしまうとここが非常に緩くなりますので、コツとしてはやや長い、こちらを長めにばらくのをちょっと遠慮した感じ。これがこうばらきすぎてしまうと、ここが笑って仕上がりが笑ってしまいます。ですので、あまりばらかずに同じように真ん中から入れます。で、後ろへ回します。後ろに回したら、今入れた一つ手前のここから入れます。同じようにキュッとね、キュッと雑巾を縛るように。で、ここに入れて入れます。回します。引っ張ります。
こういうふうな感じになりますね。大事なのはここの締まり具合ですね。ここの締まり具合、ちょっと見た目が雑でしたらこういうふうにこうしてやると割と綺麗になります。で最後に同じようにでライターで焼いておきます。これね、出来上がりです。ホームセンターなどで売っているトラロープなんかはこのよりが甘い、よりっていうのはこの、ね、これなんですけれども、これが甘いので緩いので2回じゃなしに3回4回と入れておく方がいいと思います。いかがでしょうか。